お疲れ様です。火曜日弁当こちら。今日はねオーソドックスね、エビフライ、ミートボール、ね、バジルソースパスタ、これ人気ないね。そしてあのピーマンホイコーロー、キャベツの代わりにピーマンですね、昨日 の、 あの鍋の余ったお肉を使いましたよ、ね。ミニトマトとパセリは相性がいい。もうなんだろう、結婚しちゃえば、ね、近くに行ったら来ないよ。エビフライがね、いい色を出してる ね、 ね。こっちは、ね、1個しか入らなかった。朝ごはん、お疲れ様です。朝ごはんこちら、シンプル。今日はね、ペッパーボロニアソーセージをね切って置いてきました。あとはエビフライ、シンプル。そしていつも通り目玉焼き、ドーン、ね、あんまりこってりもねあれですから。そして
お弁当まとめ、これ今日はね12個です。はい、いつも13個プラスクリ君とかなんですけど、今日は12個です。なぜなら昨日もう嫌だっつって一人家に帰っちゃったんでね、弁当が1個少ないですね。こう一生懸命やってもね、一生懸命ご飯作ってももうこうわーってなっちゃうとなんだかなって思いますけどね。まあいいですけど、まあ自由ですから。勉強したい、どこに行きたいっていうのはね、本人の自由ですからね、あれですけど、ね、一言言って帰っていただきたい。ね、心配するから。と、ね、ね、まあこんなもんですよ。一生懸命ご飯作ってもね、こうね、わーって、わーって、ね、出ていかれるという、ね、もうやりがい満点でございます。ありがとうございます。よかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくね。またね、バイバイ。